皆さんこんにちは。兵庫県議会議員の永瀬武です。今日はこの会派統合について私の意見を申し述べたいと思います。選挙の前、兵庫県議会の自民党には2つの会派がありました。1つは私が所属していた兵庫県議会自民党議員団が1つ、もう1つは自民党兵庫議員団というのが1つで、この2つがあったんですね。でこの選挙を経てですね、今会派は統合されまして1つになりました。この会派が分かれた原因は2年前の知事選挙で、私どもは、元副知事だった金沢さんを応援し、自民党兵庫の皆さんは、現知事の、斉藤知事を斉藤さんを応援したという形で分かれてしまって、まあ、その後長らくちょっと会派は別々のまんま選挙を迎えました。そして今般の統一地方選挙、私たち自民党には大変厳しい結果が出ました。両会派合わせて多くの同志たちを失い、私自身も東灘区では3000票近い票を減らし、順位も最下位に甘んじてしまうという結果でした。大変厳しい結果を重く受け止めております。この自民党に対して厳しい結果が出たのは、何もその国全体で世論調査で自民党の支持率がどうだとかいうよりも、まあ非常に選挙に関心のある、政治に関心のある人がまあ投票される、その人たちの頭の中で分裂したままの自民党というものに対して、まあ、信頼ができない、不誠実に映るというものがあったんではないかなと思うんです。先ほど言いましたこの会派が分かれた理由にしても、私たちはさも当然のように知事選の結果分かれましたと言いますけれども、県民市民にとってはそのことどうでもいいんだと、自民党を支持してるってことは自民党として仕事をしてくれって言ってるのに、それがなんかああじゃないこうじゃないという理由をつけて会派が分かれたなんてことは聞きたくないんだっていうのが多分正直なお気持ちだと思うんですね。でその正直な県民市民のお気持ちにちゃんと応えてこれなかったと、これは一つ今回の私たちの大きな票を失った原因ではないかなというふうに私自身は考えさせていただいております。新しい会派では選挙によりまして幹事長、この新会派の代表はですね、自民党兵庫の山口新平議員が選挙の結果選ばれました。また政調会長には旧自民党議員団、私たちがいたこの自民党議員団の門間武史議員が政調会長に就かれまして、非常に若いお二人がですね、これからの新しい自民党を引っ張っていきます。私も最大限協力をして、その分かれていた原因がどうだとかっていう話は一人一人あるでしょう。私の中にもないと言ったら嘘になるけど、そんなものはね、もうどうでもいいことなんです。やっぱり前を向かっていかないといけない。そして今のこの自民党が置かれた厳しい中にあっても、私たちが本当に信頼できる自民党だということを県民市民の皆様に示すために、皆さんの信頼に応えるためにしっかりと仕事をしていく、地域のために密着して仕事をしていく、まあ、そういう自民党の姿をしっかりと県民市民の皆様に見せていくってことしかないんだろうなと私は思っております。今日は本当に私が思うこの会派統合についての思いというものをお話しさせていただきました。きっといやそれは違うんじゃないかなというご意見もあると思います。賛成反対どんな意見でも結構です。皆様のご意見もお寄せいただきたいと思います。そして併せてこの私の永瀬武史チャンネルでは、この県議会のいろんな隅々、普段見れないようなところとか、そういうのをどんどんお伝えしていこうと思います。また地元密着のグルメレポートとか、いろんな楽しい企画もいっぱいやっていこうと思います。ぜひチャンネル登録と高評価のほどもよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。